黒い色画用紙を使ってステンドグラスとステンシルの両方を作ります。まず色画用紙を半分に折ります。薄い色の色鉛筆で名前を書きましょう。端っこに書きます。外回り一周は切り取りませんので点線を書いておきましょう。中の部分を切り取ります。紙は開いておきます。カッターやハサミの扱いに慣れてない場合はできるだけ簡単な模様を描きます。この中を切り取っていきます。カッターを使います。カッターはできるだけ立ててまっすぐに引きましょう。向きを変えて切り取ります。カッターの刃先が倒れていたり横に切ってしまったりするとうまく切れません。カッターの扱いに慣れていない場合は一箇所切り込みを入れハサミの先が入る程度切ったらあとはハサミで切っていくといいです。これで簡単な形で切り抜けました。これでも構いませんが、もう少し複雑にしていきましょう。切ったところから周りに向かって切り広げていきます。点線より向こうは切らないでください。ギザギザやなみなみなど好きな形に切っていきましょう。隣のところには入ると繋がってしまいます。切り落としてしまう場合もあるのでできるだけ入らないようにしましょう。切り取れたらもう一度半分に折ります。そしたらパレットまたはこんなトレイを用意して白の絵の具を出します。まずは全部白でステンシルをしてしまいます。その方がきれいに色が出ます。これは化粧用のスポンジです。水をつけずこのスポンジに絵の具をなじませます。絵の具がなじんだら折り目に近い部分がからトントンと擦らずに押し付けるようにして形を写していきましょう。これで白いステンシルが完成しました。次に色をのせていきます。色を混ぜるときにはパレットの中で混ぜます。こんな感じになります。色
を変えたいときにはまだ使っていない面に絵の具をつけましょう。パンチを使っても面白い形ができます。色をつけ終わったら開いて半分に切ります。これも使いますので置いておきましょう。カラーペンなどを使って模様を付け足していきます。これで完成ですが、さらに付け足すこともできます。穴の開いた型紙を使います。白に好きな色を混ぜてください。これでステンシルの完成です。次に残った方のこれを使ってステンドグラスを作ります。まずこの大きさに合わせて透明な OPP シートを切ります。OPP シートを重ねてテープのりを使います。テープのりで片方の端を貼ります。そうしたらテープのりで貼った方から少しずつさらにのりをつけていきましょう。シワにならないように貼っていきます。色のついている方からカラーペンで色付けしていきます。先ほどと違った色で構いませんが、薄い色から塗っていくことは同じです。できるだけ一つの区画は同じ色にしましょう。忘れていました。下に白い紙を敷きましょう。黒い方から見て黒いペンで形を描いておきます。そして裏返します。薄い色から塗っていきます。先ほど描いた黒い線を境にするとマジックの色が混じりません。乾かしたら裏返しにしてさらに模様を入れたいところを描きます。これで完成です。